皆さんこんにちは。大相撲5月場所取組解説、東京両国国技館より今場所も生放送でお送りします。進行を担当する元旋回鵬の音山です。そしてはい、どうも元豊ノ島の井口です。はいはい、元玉飛鳥の熊谷です。はい、本日はですね、元安美錦関の安治川親方に来ていただきました。お願いします。よろしくお願いします。本日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。進行、あ、すみません。幕内の取組解説や力士についてのエピソードなど中心にお送りしてまいります。チャットでのコメントもお待ちしております。スーパーチャットのご支援もぜひともよろしくお願いいたします。さあ、5月場所始まりまして、3日目ですけども、安治川方。はい。毎日ですね、チケット販売の方でお忙しいとお聞きしますけども、はい。いかがでしょうか。ね、会場で今、はい。チケット販売してるんですけど。そうですね、入ってすぐ左の。そうですね、はい、たくさんの方に、来ていただいて、そうですね、本当にありがたいですね。ちなみに断髪式の日程の方を教えていただいてよろしいですか。はい、5月29日5月29日日曜日ですね。日曜日です、こちらの方にですね、こちらの方ですね、はい、はい、5月29日アップしていただけたら、はい、ぜひともせっかくもう最後のちょんまげ姿ですから、はい、そうですね、ぜひともアップしていただきましょう。たくさんの方がこう来ていただきたいですね。はい、もう、はい、完全に乗っかりますけど、5月28日に私、アップがちょうど2人乗ってたんで。ちょっと画角絞ってもらっていいですか。はい、いいじゃん。はい。いいじゃん、別に。28、29と、8時間の方が29日。よろしくお願いします、ぜひとも。いや、ほんで、絞ってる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 。ぜひともですね、はい、来ていただければと思います。絞ってるから。いや、本当、自分、毎日こうやって、いつも前を通るときに、見るんですけども、入ってですね、両国国技館のご来場された方、ぜひともチケット販売直接ご本人がされてますんで、ぜひともお越しの際はそちらの方でですね、まだ購入されてない方はチケットを購入していただければと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、はい、さあ、それとですね、もう一つちょっと告知がありまして、こちらご覧ください。5月よろしいですかね、はい、名古屋場所の新しいポスターができました。いいですね、はい、なんかちょっと雰囲気がちょっとまた5月場所とはですね、変わった感じのポスターとなっておりますんで、名古屋っぽいね。名古屋っぽいですね。真夏の戦い、こういいですね。5月21日土曜日より入場券が一般販売されますんで、こちらの方もぜひともですね、名古屋場所担当の熊谷の方、はい、こちらいらっしゃいますし、はいはい、ぜひ名古屋も暑いですが、はい、ぜひ、土曜の戦いももっと熱くなると思いますので、はい、皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。熊谷は今日は私服で来られたんですか。私服じゃないです。私服じゃなくてですね、はい、いや、こういうのでも本当によくないと思います、ね、いやいやいや、違う、いや私服で来るっていうのは、いや、私服じゃない、ちょっとはい、オルゴデミーナさんがですね、はい、シャツをまたこう作ってくださって、はい、どうしたんですか、立って急に。いや、ちょっと謝るんですか。いや、謝らないんですけど、デザインを、デザインをですね、はい、こう自分の、まあ、自分のっていうか、まあ、お手元が書いた英語ですね、が入ってまして、で、背中も見ていただきたいんですけど、はい、17って入ってるんですよ、はい、これ何かなと思うと思うんですけど、はい、これ自分が17代目の熊谷っていうことで、今小野川親方が自分を見てものすごく笑ってますけども、はい、はい、決して私服ではないんですけども、はい、まあ、普段でも私服でも着るんですよね。いやいや、もう近所でも、近所でもというか、ますね、着ていこうと思いますんで。でも、熊方に親方はいつもそういう服装ですもんね。いやいや、はい、こういう感じです。いや、違和感ないですね。いやいや、似合ってます。いや、だから、私服で来たのかなと思って。はい、そうだと思いました。はい。私服じゃないですけど。どうでしょう、どうかで今、ご覧になった服は。まあ、俺はね、頑張ってますよね。ぐらい、はい。いやいや、言えばですね、今ですから。いや、はい、網関、もうちょっとなんか、言ってくださいよ、声張って。裏のこと同じ、ね。ああ、そうですね。はい、裏も土栄光、今土俵上にですね、後半戦一番目の相撲が間もなくですね始まりそうというところで、ヘルベルトフォンカラヤさんから、スーパーチャットいただいております、ありがとうございます。ナイスパです。あ、です、ヘルベルトフォンカラヤさん2つ目いただきまして、リュウジさん、シンフォニーNR、 いつもね、この本当ヘルベルト・カルバヤンさん、本当ね、あ、
式。いや、すごいね。あれ、本当俺もドキドキしてきちゃった。また送ってくださったの。あ、そうですね。いつも先場所もですね、送っていただきまして。あの指揮者と、はい、うん、伝説の指揮者ですからね。だから、いや、亡くなってるっていうかね。いやいや、来てる。でも、はい、来てるんで。いやいやいや、来てるんです。いや、はい、いやもう。え、純粋?2 日に1回は聞きますよ。そうですね。はい、もうフォン・カレアンさんがいつもこうやって送っていただきます、ね。その指揮者っていうのをご存知なのは味が合う方だけなんだっていうことですね。ナルトいう方じゃないですよね。嬉しいな。いやいや、カレアンじゃない。違うですよね。違います。さあ、土俵上がですね。まあ、まだ時間ではありません。オルゴデミーラさんから、あ、時間ですね。すみません。こちら終わった後に。スーパーチャット紹介させていただきます。さあ、これは回し変わったのかね。そうですね、なんかちょっと前よりもなんかこう、ね、鮮やかな熊型に色になったね。そうですね、熊型に親方の今着ておられるシャツとお揃いかなって思うぐらいの、さあ、いいね、うん、入った。おー、こう、琴以降がですね、裏をちょっと警戒して突き放していったところを裏がしぶとく前に出たっていう相撲だったんですけども、いかがですか、ご覧になって味が、うん、まあ、はい、場所ごとにこう良くなってきてますね。こう、そうですね、成功法というか、はい、しっかり我慢して前に攻めようっていう、裏らしくないといえば裏らしくないのかもしれないけど、ね、はい、まあ、この今の体型とマッチしたいい相撲だったんじゃないかなと。そうですね、なんか日に日に成功法になってくるってお褒めをおっしゃってますけど、うん、そういうふうに見えますね。我慢していい相撲じゃないですか。はい、ありがとうございます。さあ、オルゴデミーラさんからいただいたら紹介させていただきます。スーパーチャットいただきました。本当に、熊型には桜型にシャツを着ていらっしゃってびっくりしています。東花道真横で笑いを抑えています。あ、いや、はい、ということで皆さんありがとうございます。ありがとうございます。ナイスパです。ナイスパです。さあ、続きまして、あ、豊ノ島引退事務局さん、あ、皆様本日もよろしくお願いいたします。はい、失礼します。お願いします。よろしくお願いします。ナイスパです。ちょっとください、それ大型山さんが、はい、すごい、すごい、そんなことよりも、そんなことよりも、はい、そんなことよりもの扱いはね、やっぱね、いやいやいや、そんなもう、はい、引退事務局さん、いつもありがとうございます。はい、大型山さん、3日目お疲れ様です。場所後に行われる五つ親方と安治川親方の断髪式に行く予定です。両親方の力士としての最後の勇姿をしっかりと見届けたいと思います。今場所も頑張ってください。応援しておりますと。なかなか色のスーパーチャット、いや、これ、ありがとうございました。いやすごい。さっきのちょっと待って、はい、ナイスパです。うちの事務局は、はい、事務局、何の事務局、ああ、忘れてました。来ました。ありがとうございました。ナイスパです。さあ、ギフジットエクスプレス、アキラさん、あ、親方各位お疲れ様です。本日3日目もよろしくお願いします。ところで、本日のツイッターでのファン感謝祭の画像の中で、ほとんどの親方は会議資料に集中しているのですが、某丸ずつ親方だけカメラ目線でした。どうしたのですか。詳細を教えていただけたら幸いです。ナイスパです。ナイスパです。いや、まあ、あれですね、会議中にカメラ向いたんでカメラの方向いちゃったっていう、はい、集中してなかったということです、ね。会議の方をちゃんと集中してもダメですよね、それは。いや、やっぱりそのあれですよ、だってツイッターとかに載せるってことは、こうカメラ向けられたらやっぱりちゃんとカメラの方に向くっていう、なんかね、失礼のないようにっていう気持ちで、これは経費で落ちるんですかね。はい、まあ、味方よりスーパーチャットいただきまして、はい、こちらは経費で落ちるのかというコメントを今出たんですけど、はい、はい、豊ノ島引退事務局さん、こちら経費で落とすつもりだそうです。経費で落とすのにもかかわらず500円で長々と昨日はコマーシャルしてました。、はい、僕はびっくりしました、はい、コマーシャル長々と。そうですね、昨日は源頼朝さんという方がですね、コメントいただきまして、1192円のですね、スーパーチャットいただけたんですけども、豊ノ島引退事務局さんは500円だったと。そこはやっぱりですね、4649円のよろしくとかですね、いただければ、それで長々と CM、 そうです、そうです、 CM をぶち込んできたというこういう下道なことしてきたんです。はい、いや、そう、とんでもない、ありがとうございます。さあ、土俵上がですね、同じ伊勢ヶ浜部屋の高野富士、そして翔猿が、時間ですね、時間になりました。高野富士もですね、もう大ベテランですから、さあ、どういう相撲になるでしょうか。
経ちました。と左側ですね、入らず、あ、セビサルが鮮やかところを前に出たという。セビサルのなんか下半身の張りがいいように感じますね。左四つに寄れなかったところですかね、親方、ね。一緒に。どうですかね、今のは。飛びざるはうまかったんじゃないですか。あ、うまく取ったと。あ、まあ、左四つになったら宝富士の方が力出る。うん、まあ、分かってるんでね、みんなね、うん。そうですね。なかなかその形にはね、させてもらえないと思うけど、まあ、こう我慢して取れる相撲力士なんでね。まあ、やっぱ分かってるから、こういう右を固めていく立ち合いになってますもんね。この後うまかったです。そして本当に力強い体つきというかですね、宝富士は、うん、まあ、よくトレーニングしてますよ。あ、力強いですよね。そうですね、今年35歳ですか、36歳ですね、うん、寝る時間よりトレーニングしてる時間の方が長いとかっていう、そういう噂が僕の現役店で一緒に、嘘つけ、本当にあ、こちらすいません、はい、スーパーチャットいただいてます。 MM さん、今日もよろしくお願いします。昨日は白根親方と小野川親方の神対応に感謝です。伊豆親方に本名バレました。あ、お疲れ様です。小野川親方と白根親方の神対応に、まあ、そうだったんですね。まあ、神はないのですね。あれあれ違いますよ。そういう意味じゃないですよ。そっちの神じゃないですね。そっちじゃないですよ。今、小野川親方ですね、今。変な声としていらっしゃいますんで、はい。さあ、源頼朝さんからいただきました。あ、ありがとうございます。こちらもありがとうございます。頼朝さん、ありがとうございます。ありがとうございます。これです。はい。100円。いや、100円でこれ鎌倉時代で言ったらもうえげつないから。ちょっと待って。あ、その時代の。ちょっと待って。平価時代換算したらやばいです。鎌倉ね。だとしたら。だとしたら。まだ鎌倉時代にそういう円とかじゃなくしたいんじゃない。まあ、違う。貨幣価値。そうですね。でもすごいんだ。すごいのです。じゃあもうちょっとやった方がいい。国家屋さん、国家屋さんぐらいの。全然やった方がいい。いや、もうありがとうございます。やるともさん、ありがとうございます。やるともさん。伊坂枕。伊坂枕。ありがとうございます。さあ、続きまして、トロイカさん、いただきました。昨日、国技館で親ちゃんガチャを回しました。白の岩方バッジでした。第2弾も作る予定はありますか？という質問ですけども。ナイスパです。ただ、このブレーキ次第です、ね。そうですね。今回のこう、どんだけ高評価によりますよね。そうですね。また違うバージョンもいろいろ出るかもしれないですよね。そうですね。ナイスパです。こちら今場所からですね、新番団の親方が結構何人も変わられたんですけども、和島親方現役がすごい長かったんで、例えば土俵上に上がられて、あ、この新番の親方みんな対戦あるなっていう経験とかあるんじゃないでしょうか。まあ、全員あります。そうですよね。はい。もうもって親方よりも新弟子の方がサバイト、心配やられてたっていうこともありますよ、ね。あります。なかなかですね、経験できませんから。今の人も全員あるんじゃないですか。はい。本場所、そうですね。ありますよね。全部あります。自分でさあるですもん、これ。ないのは、その伊勢ヶ濱親方。ないのは伊勢ヶ濱親方、それはそうですね。はい。それはやはり師匠ですから。それと、あと、琴錦、はい、の旭山親方以外は。あ、以外は稲妻関。あります。あります、あるんですか。え、神戸大会あるんですか。なかったかな。あ、ないか。あ、ちょっとこちらちょっと気になりますので、やってない視聴者の皆さんにですね、阿弥陀関と琴稲妻関がやったかどうかをですね。巡業中とかいたな。ああ。じゃあもう現役ももちろんそう被ってるってことですし。対戦はないのかな。なかなかないですよね。そういうほとんどの審判の親方と対戦あるっていうことが。さあ、かき氷さんからもいただいてます。今日も配信ありがとうございます。照強関がかっこいい相撲を取った日に味川親方がゲストで嬉しいです。コメント来てます。ナイスパです。そうですか、はい、ありがとうございます。コメントに困りますね。そうですね、もう味川親方も喜んでおられます。謝っとかじゃん。すいません、塩巻きすぎてすいません。いやいや、塩の無駄遣い。塩あれでまた人気は出てますからね。さあ、土俵上が片面部屋のですね、玉鷲関と、そして阿武咲が時間になりました。さあ、今玉鷲2連勝ですね。ですね。さあ、どうでしょうか。お互い押し相撲でですね、おっと当たったところをいなして阿武咲が前に出ますけども、そこをこらえる、玉鷲押し返して、どうでしょう。押
うわあ、いい相撲だ。いやいや、本当阿武咲を攻めました。よく魂残りましたよね。そうですね。どうですか、味方、うん。いいんじゃないですか。めっちゃそんなテンション低く言いますね。でも多分この難発式もあられますんで、相当お忙しいんじゃないでしょうか、最近。いかがですか。いや、だから OK じゃないよ、今の。でもその普段から、いやだけど、テンションが、だけど一緒じゃん、家事も。あ、いや、まあそうなんですけど、ちょっと言うならばもう超兄弟子でですよ。いや、超兄弟子でっていうか、俺より1年兄弟子だけで。いやいやいや、もうでしょうね。もう1年、1日違えば全然違いますから。いや、あの、はい、高校卒業と中学校卒業のあれです。それを偉そうに言うと、ただ1年で、ちょっと待って、縮める。1年って言うじゃん。はい、あの、伊豆豊方、俺4年下なんだけど、年も下なんだけど、全然その違う。リスペクトがないですか。ない、全然。それはあるわけないじゃん。いや、おかしいだろ。何普通に。いや、リスペクトっすよ。自分で考えてください。リスペクト俺は持たれてるかなって考えてください。どうですか。お前に持たれてないな。いや、運じゃねえし、おかしいだろ。リスペクト、まあでも、そういい人なんでね。うん、お前の方は。まあ、こう、今、どうですか、この一番。いや、俺じゃなかった。まあ、どっちもいいね。そうですね。で、うん、私もよくしのいでね、うん、あの、手の出し方とかね、あの、脇の下に入れ方とか、すごく、うん、いいところに入ってますね。阿武咲が悪かったってわけじゃないんだけど、流れは阿武咲ですよ、ね。流れは阿武咲だったけど、玉鷲がよく、先にいなさないで我慢したかなと。ありがとうございます。さあ、あのですね、今ちょっと情報が入ったんですけども、琴稲妻関と安治川方、安治関は対戦はなかったそうです。はい、あ、ちょっとじゃあ、持っちゃったですね。そうだね。はい。いや、でも、責任持って謝ります。謝ってください。俺が謝ってください。まあ、巡業中でも。なかったか、巡業中よく話をかけられた。若い時だったのかなでしょ。じゃあ、その、まあ、稽古つけていただいたっていう感じでしょうか。うん、まあ、それはもう、対戦はなかったですけど、稽古あったらですね、あったみたいなもんですよ、ね。あれ、裏方の方なんですか。敷島でです。おい、うん。はい、なんすか。へぇ、あの、今回審判がね、変わったから、はい、あの、前の錦戸親方はあったんだけど。おー、その流れで。ありですか。錦戸親方あります。すげえ。すごい。そうだね。すごいっすな。いや、やっぱりね、長くずっと関取にいましたからね。そうですね。あ、ただ入門は1年上なだけですけどね。はい。上に行ったか行ってないかもあるんじゃないですか、これ。それじゃあ、逆に。対戦してるかどうかで言うと、その1年差だけで言ったら上に行ったか行ってないからです。そうだから早く上に。玉川京方もあります。あ、すげえ。ありますよ。今一生懸命探してるけどもないもん。クラウディオ・アバドさん、いただきました。ボアナセラ、ああ、そういうことですか。いやちょっと待って分かってないでしょ。いや、訳してよ、訳してよ。どういうことなの。ナンバーツに行きますって。めっちゃそんな、はい、29日ナンバーツに行きます。イタリアから、はい、イタリアから29日にナンバーツに行きます。28日に日本に行きますんで、28日。いや、29とか書いてないし。っていうことなんですか、これ。っていうことです。あ、そうなの。はい、27から来て27、28行きますっていうことで、ありがとうございます。イタリアから表情がですね、豊昇龍、そして北勝富士が、はい、時間になりました。さあ、はい、時間ですけど、あ、まだスーパーチャットはこの後に。そうですね。さあ、豊昇龍、そして北勝富士、どうでしょうか。北勝富士はですね、ちょっと2連敗で、豊昇龍が1勝1敗、うん、昨日はですね、大関御嶽海に土をつけてますんで、うん、昨日いい相撲だったね。そうですね。さあ、今日はどういう相撲になるか。さあ、時間になりました。さあ、立ちました。おお、終始攻める北勝富士、そこを右から突き落として後ろから送り出してる。今場所右手がいいね。あ、
豊昇龍の右手がよく使えてるっていうことです、ね、こう、ね、今日もこう、はい、当てがって、はい、あんまりこう前に出ず体の近くでこうまく動いてるなとは。なるほど、体近くで動かした方がこう相手をこう自分の軸もぶれないから近くにいた方が、ね、ちょっとした動きで相手がバランス崩すっていうか、昨日の御嶽もね、右からのこうデッキを、あ、そうですね、横向いたしね、はい、確かにこの車ですね。じゃあ左手じゃない方がいいですね。だからそれで今おっしゃってましたので右手ですね。そのなんか周り黒い言い方をされてますけどもはい、はい、ここですね、右から突き落として後ろから送り出し、突き落としになるんでしょうかね。突き落としでもほぼ土俵割ってるようにも見えましたよね。ちょっと重さが出てきたんですかね。なんか前はもうちょっと軽い相撲が結構あったじゃないですか、うん、こういう時に慌てて、まあ、土俵際でしっかり残れる、うん、残れるようになってきたのって、いかがでしょう、ご覧になって、うん、重さがやはり出てこられてきたんですかね。豊昇龍がどうはね、まあ、体重測ってみたの、あ、そうですね、うん、実質的な物質の重さっていうのも測ってみたら、うん、重さ的なのが出てきたのかなと、はいはい、そういう重さの話になってくるんですか。体重の体重の重さも含めですね、うん、そうそうですね、はい、重みが出てできてきたっていうことですね。できたということですね、はい、いっぱい食べたのかな。あ、まあ体重の方もですね、食べちゃったかもしれないですね測ってみましょうか、ね、測ってみましょう今度、はい、親方チャンネルで、親方チャンネルで体重を測るんですねさあ、スーパーチャット来てますね。いつそういう方、あ、はい、いいですか。はい、りょうこ、いえ、原口りょうこさん、はい、はい、呼び捨てすんの、アイコンがりょうこなんで、もあー、はい、そうですね、原口りょうこさん、いつそういう方、いつも素敵です、今日も楽しく拝見しています、 ありがとうございます本当にも、はい、どうもありがとうございます。続きまして、はい、ありがとうございます。あ、うん、おすごい、琴ノ若は今テレビつけますけども、2日連続ですね、大関戦で大関に勝ちまして、今日も大関戦3日連続ですね。てかもう勝ちっぱなしがいないですよね、この2日目。そうですね、上の方が、はい、横綱大関琴ノ若いいですね。いいですね、うん、場所ごとに良くなってきますね。うん、秋場所2月になって、あ、すごい、先場所勝ってんのか、ちょっとね、自信つけてきたような、そうですね、気になってきましたね。うん、若いでしょ、何歳、そうですね、琴ノ若は24ですね、24か、はい、幕内だと最年少なんですかね。いや、豊昇龍は、ああ、琴勝峰もいますね。豊昇龍、豊昇龍も22。20下か。20下。そうですね、そう考えたら。もう44ですか、今年ね。今年44ですか。もうそんな、そっか、そっか、そっか。そう考えたら、本当に長く場所務められましたんで、阿武咲とかもですね、全然年の差ありましたし、対戦するのがすごいですよね、またその年で。阿武咲がですね。さあ、今時間になりました。隆の勝と阿炎、そして小野川方がですね、こちらの方におられました。はい、立ちました。おお、残った。おお、残った。おおっと、今のは。阿炎の方が有利だったでしょうか、うん、ですね、はい、物いなく。昨日の阿炎の相撲良かったよね。あ、そうですね、昨日阿炎はですね、はい、昨日の阿炎は北勝富士ですね、昨日の阿炎、はい、いい相撲で、今日もね、なんか余裕あるように見えるよね。そうですね、土俵上に押し込まれてもあえてくるっと体を反転させて、うん、腕がないからちょっとこうあれなんですね。なかなかこの土俵際でですね、こんなくるっとは回れないんですけども、この運動神経がいいんですかね、阿炎の。お互いの親方には無理でしょうね。そうですね、ちょっと自分にはちょっと厳しいですけど、こう土俵際でこことこですね、ひらりとかわしたところがまたこう攻められて、ここですね、うまかったな。
うまいですね。これ、男親方が得意なのうっちゃりに行きながら後ろに倒れて、ね、そうですね、あんま後ろに倒れてですね、はい、砂を山ほど持って帰るという、はい、やってましたけど、はい。それ、勝率は勝率はそうですね、あれは20回、2回ぐらいですね、あればいいかなというぐらいの、はい。20回に1回があればいい。あればいいぐらいの、はい、感じでしたけども、はい。あんま見たことないもんね。それで勝ったっていうと。続きまして、先場所優勝のですね、若隆景、そして遠藤が土俵上に上がりました。若隆景、先場所優勝しまして、ちょっと昨日ですね、うん、昨日はもう、はい、敗れたんですけども、昨日は玉鷲関に敗れて、今場所、いかがでしょう、まあ、2番しかまだ、まあ、取ってませんけど、ただ2番ですからね、はい、でも、昨日はね、攻めていきましたよね、そうですね、攻めていきまして、まあ、それがこう、はい、なんだろう。今場所にかける思いが出たのかなっていうところ、あちょっとどっちかといえばこう、はい、攻めるというよりこう形崩さず相手攻めてきたところをあのこう勝機見つけて一気に攻めていくっていうタイプなのかなとも思ったけど、そうですね、ちょっと気持ちが前面に出すぎたっていう、うん、確かにそうだと思いますね、うん、でもそういう相撲もありなのかなと思うんだけど、相口も良かったんですよね、昨日の玉鷲戦 5-0 かなんかで、あそうですね、うん、でやっぱりその先場所の優勝っていうものが変に自分の中でこうね、あの前に攻める形、強引に出過ぎたような気はしましたもんね。そうですね。まあ、うん、今場所がもう、まあ、今場所、来場所とでですね、まあ、大関への足がかりと言われてますんで、うん、今場所の結果次第ではですね、また。やっぱりこの序盤っていうのはね、はい、なるべく落とさないでいきたいなという思いはね、やっぱこう、見てて感じますよね。やはりこの関脇の番付だと、まあ、序盤戦はまあ平幕と当たっていって後半で上位陣っていう感じなんでしょうか。そうですね、ですので前半になるべくこう星を伸ばしておきたいなっていうところはあるのでね。そうですね。でも、まあ、前半といってもね、はい、みんな実力者ばかりですから、ね、そうですね、なかなか簡単には、ね、いかないですよね。そういった中でですね、遠藤と今日はどういった相撲になるのかなというところで時間ですね、そろそろ、はい、この一番終わったところでスーパーチャット来てるんで、そうですね、あ、いいですか、うん、今日の照強取り組みすごかったです、稽古ができてるんだなと思いました、安治川親方、照強の調子はどう評価されますかっていうことですね。もこもこさんですね。もこもこさん、もこもこさん、はい、ナイスカです。場所前全然稽古してませんでしたよ。あ、先生ここ痛いっていつも休んで分かりましたけど。なるほど。こう結構厳しくですね。今日も朝の稽見てないですけど。あ、なるほど。味が良かったから見るにはまだまだ稽古がもっともっとということですね。すぐ病院行くっていう。はい。本当に行ってるかどうか分かんないですけど。あ、なるほど。病院行ってるか。あ、そういうことですね。はい、さあ、時間になりました。時間ですね。はい。はい。さあ時間ですね、若隆景、そして遠藤、さあどういった感じなんでしょうか。遠藤はですね、なんか遠藤の攻め次第かな。うーん、若隆景はまあもう下からあてがって前に出るという感じでしょうか、うん、しっかり脇締めてっていう、あ立ちました、うん、この形かな、おお、こう四つ、おお、うまいな、うまい、うん、まあ、うまさ勝ちしました、ね、そうですね、遠藤もうまいんですけども流れが良かったですね、当たって右を差して遠藤が残ろうとしたところをですね、うまく左から上手出し投げで、うん、若隆景がこれテンポって大事ですよね、なんかやっぱアミジキとかもテンポ良かったからテンポって大事だと思うんですよね、なんか、うん、まあそうで一呼吸置いたらちょっと苦しかったという感じのということですか、伊藤さん。苦しかったというか、この流れがいいじゃないですか。はい、だってこの後も横に、はい、まあいなした形に な,、はい、なるわけですね。これいなして、うん、で押して変わって右差していくんじゃないかなと。押してもここですぐこう体を開いて、はい、テンポがやっぱりいいですよね。うん。右からも左からも出し上げてるんですね。うん、そんなに大きい動きじゃないけどね、はい、こう相手を動かせて、うまく仕留めたなと。そうですね、流れもあるし、ね、このリズム、ね、このリズムはやっぱりあの
ヘルベルト・フォン・カロヤさんのね、あの指揮者の、そのリズムだから、急にそこ入ってあれあのリズムは、ダイメージと思い出せないけど、ね。なんか、ダイメージあるんですよ、ね。だからこれがボケだと思うんだけど、本人はボケじゃないと本人だと思ってるから、ボケじゃないのよね。ご本人じゃないんですか、ご本人。あなたも。はい、あのリズム。おかしいな、これ。あ、なるほど、3拍子ですかね、4拍子ですか、あの子。もう、だからそのリズムで、こう今日いけたっていうことですね。やはりそうやって考えたら現役中の安美錦関もこのリズムっていうのはやっぱりあったんじゃないですか。ありましたね。あのやっぱりこの今日はこのリズムだな。ああ、うん。なるほど。人によってリズムを変えてたという。いやでもそうなんですよ。だから一定のリズムっていうよりかは、この相手にはこういう流れ、この相手にはこういう流れ、だからリズムのパターンがいっぱいあるから、逆に調子狂うんですね。調子狂うんですね。こんな感じでよろしいですか。うん。あ、ゆうこりんさんから、いきます、こんにちは、安治川親方のブログ大好きです。断髪式の宣伝も横綱はじめ力士からのお知らせが良きです。あ、ありがとうございます。ブログの方でも断髪式の紹介、はい、あのたくさんの関取集がですね、僕いいって言うんですけど、あ、紹介させてくれと。なるほど、ありがたいことにね。ありそうですね。ありがたいですね。部屋の関取衆、いい部屋のね、あの関取衆をね、持ったなと。みんなでこう一丸となってですね、安治川親方の断髪式を成功させようと、はい、盛り上げようという気持ちがね、ね、伝わるよね。ありがたいですね。ありがたいですね。本当ね。さあ続きまして D 豚子さん、安治川親方お疲れ様です。錦富士関がメキメキと力をつけておられる感じですが、どんなアドバイスをされているのでしょうか。この方がお声掛け、もちろんその稽古中されてると思うんですけど、うん、なんかこう力がこう番付がだんだん上に上がってくるっていう中でなんかこうあるんですか。特にしないですけど、稽古してますから。ああ、もうなんでもそんなに数えるほどしか思える稽古してる人いないんだから自信持っていけとはね。なるほど、すごい自信になりますね、味方がこう錦富士より稽古してるって言ったら、うん、熱海富士ぐらいかな。ああ、若手のホープ。やっぱしっかり稽古してるとやっぱちゃんと順調に伸びてくるっていうのはそうですね、あるんですね、やっぱり、はい、で稽古しないのは照強し、病院ですよね、病院よ、ね、怪我があるから、ね、痛いとこばっかり治療のおかげで今日頑張ってあ、そうですね、なるほど、そういうことか、ケアも大事だから、だいぶいいですね、治療がだいぶいいですよね、はい、そうですね、トレーナーがいいんじゃないですかね。あ、なるほど、ね、あ、もこもこさんからいただいてます。小野川親方、黒シャツ似合ってます。おしゃれなカフェの店員さんに見えます。ナイスパリーです、ね、ありがとうございます。もうこれもね、あれですよ、お酒でも思ったら、はい、もうパリピですよ、もうなんかパッと見た感じ、本当にシャンパンで思ってシャンパンで思ったらもうパリピのお兄さんみたいな感じおしゃれです、ね、お似合いです ね, ですね。おしゃれじゃないですけど、この体つきが、ね、そうですね、かっこいいですね。いやいやいや、もう俺も伊豆の方みたいになりたいですよ、絶対ないですよ絶対ないでしょ。いや、メリハリボディ。あ、メリハリ。いや、今日言われましたから。はい。なんだっけ、俺の。ミス、体験ですか。いや、ミスター。ミスター、ミスタードグーグランプリ優勝。ドグみたいな体。なんかの会話の中で、ミスなんとかって話だったら、いや、あなたはもう、ミスター、ドグーグランプリのナンバーワン。ドグーグランプリ、8年連続チャンピオン。さあ土俵上がですね、2連敗してますけども、大関、正代、そして大栄翔が時間になりました。さあ、ね、これ苦手な相手なんでね、これやっぱ勝ったりしたいですね。分が悪そうな感じが見られますから。おっと、大栄翔の攻めでですね、正代がこう何もできなかった感じがあるんですけど。先場所もですね、初日から4連敗、まあ、今日は3連敗してましたけども、ご覧になっていかがですか、味方。ね、頑張ってもらわないと。そうですね。後半から頑張ると思ってるのか分かんないですけども、やっぱりね、大関ですから、はい、やっぱりこう勝っても負けても、大関らしくあってほしいなとは。あ、そうですね。まあ、まだまだ始まったばっかりですからね。まあ、そこはね、しっかり。部屋付きの親方が指導してくれる。そうですね、本当に部屋付きの親方がこうやって、はい、指導していただければと思います。いかがですか、
ご覧になって。いや、でも本当にやっぱもう、あれなんですよね、うん、ちょっと話もしたんですけど、うん、どうしてもこの、胸を出して当たる立ち合いっていうのが、はい、これが正代の立ち合いでやって、いいところではあるけど、やっぱり言っても欠点になるんで、何かこう、バリエーションを増やしていくのはどうだとかいう話をしてるんですけど、どうしてもやっぱりなかなか、人ってこう、一つなんか変わろうって思うとなかなかね、結構勇気もいるし、こう、思い切った決断になるんで、自分的には結構本当、張り出しとかもちょっと覚えて、で差しに行くとか。いろんなパターンで、はい、前見せないかなって言ってみるとか、なんかいろいろバリエーションつけたらっていう話はしてるんですけど、なんかいい時のことを思い出して帰れないってあったりするんですか。結局自分のいい部分をね伸ばしたいってとかある。僕もどっちがそうだったの。僕もできなかったんで立ち合い、もうこれで行くしかないっていうのがあったんで、だから逆にないものねだりで阿弥陀がやっぱいろんなバリエーションある立ち合い、そうですね、すごい羨ましい。何パターンぐらいあられたんですか。大体1800。1800めっちゃっていうことで全出し切りましたね。全部出し切ったんだ、それは。何万取ったんですか。一応907勝908敗なので。あ、ちょうど。じゃあ、ちょっと全部違う。全部違う。同じの大体3、4回ぐらい。とんでもないですね。すごいですね。同じのが、ちょっと被ってるのが何万かあったということですね。3万ぐらい。3万ぐらい同じので。あとは全部バラバラで。はぁ。そうですあれ変なんですよ、当たってパッて横にいらすのってどっちもできるんですか、大きいんですよね、やっぱり結構どっちかしかできないとかあるじゃないですか、当たってパッといなしたりとか得意なことあるもんね、右も左も まとも左も右2回も左3回もだって見てたら時には下から行ってましたから、ね、そうこうとかじゃなくてこうから行ってましたこう。あ、この角度があるんですね。なるほど。あ、こっちまで来るのか。こっちからこうじゃなくて、こう行って、こっちで、立ち合いもそう切ってますね。立ち合いから。千手観音ですね。それで100。それで100。それで100。これで100。これで100。じゃあ左右で200から。なるほどね。なるほど。さあ、滝のりさんから来てます。皆様、今場所もよろしくお願いします。正代関と豊山関の化粧回しがペコちゃんポコちゃんで可愛いですね。化粧回したくさん持っておられると思うのですがつける順番とか決まってるのですか。いかがでしょう。いや私は全然決まってなかったですけど、あの気分で途中から横綱の、はい、立ち回しとかそうですねしてたので、そうですね、あまり付け替える暇もなかったんですけど、まあ、たまには自分の化粧回し締めてその後すぐ付け替えて、あ土料理なるほど土料理横綱土料理に出る時もありましたね。変えられてたんですか。あれは走らなきゃいけないですよね。そうなんです。膝の調子のいい時は変えて下組屋から下組屋まで、いや、まあ、反対側に行くのはきついから、はい、たまたま同じ方向で横綱がいて、はい、あっちから。ああ、なるほど。反対側からの時に、時間があるときに、変更したりとかは。なるほど。してましたよ、ね。ありがとうございます。ですね。源頼朝さんからいただきます。南隆之殿は私の足軽部隊に似てるのがおる。ありがとうございます。もう光栄でございます。ありがとうございます。あと、隆之って名前、ちょっと漢字がですね、南で上から下読んでも下から読んでも一緒なのに高い木でこの名前はさすがにつけないです。木が違いますね。ありがとうございます。ありがとうございます。頼朝公ありがとうございます。これで高い木でこの字は使わない。この字は使いません。さすがに、はい、南で上から読んでも下から読んでも一緒なのにさすがに漢字でも。もう上手いねこれと。上手いよ。もうありがとうございます本当に。ありがとう。もう本当ゴーンと方向の時代ですからね。ありがとうございます。そうだっけ。そうですね。私が、はい、土地を守りますんで、ぜひとも土地を与えていただければと思います。よろしくお願いします。でもまだ足軽ですよ。足軽ですね。はい、足軽で。ありがとうございます。出世するように頑張ります。さあ、ナスパです。200円。当時の貨幣価値が、ね。恐ろしい。鎌倉時代の200円。当時。やばいですか。さあ。
ノラリンクラリンさんからもいただきました。ありがとうございます。ナイスパです。これはもう現代の250円。あ、もうでもありがたいですよ。それはもちろん。それはもうありがたいです。現代でもありがたいです。はい。御嶽海、そして琴ノ若。注目の一番じゃないですか。大関戦、3連戦ということですね。今、琴ノ若は2連勝してますけども、うん、どういった相撲になるとご覧になりますか。いや、琴ノ若がね、はい、組み止めるか、まあ、組み止めなくても押して攻めていくんじゃないかなとは見てたんですけどね。まあ、とにかく前に前に琴ノ若が出るって感じですね。さあ、そこでトントで、おっと、これは物言いはありました。ありましたね。はい。昨日もですね、正代戦最後土俵際で琴ノ若が残ってたんですけども、今日はどうでしょうか。でも似たような形になりましたね。そうですね。土俵際のところを落とすね。かかってるかな。ああ、微妙っちゃ微妙ですね。そうですね。どうなるんだろう。いいのか。かかってはいるけど。ついてないしな。なかなかしぶといですね。そうですね。なんかこう慌てないというかね。はい。この土俵際寄られたところでもうダメかなってこう諦めもせず、冷静とこう回っていきますよね。そうですね。うん、いい意味でこう若い独特のこうなんですかね、こう力もうまく肩の力が抜けてるというか。もう一度こうスローがやってますけども、このなんか飛んじゃってるんだけどね。おーっと、ね、足がどうかなという飛んじゃってはいるけどね。かかとは残って、残ってる、ね、そうですね。かかと跳躍が早かったですね。あ、そうですね。うん、立ち合いの仕切りと一緒で。あ、そうですね。仕切り早かったですね。早かった。はい、どうなんでしょうか。あ、長いね。長いですね。競技がちょっと長引いてますけども。土俵下で呼び出しさんに聞いちゃったりしますよね。今ここだったって。聞いたしね。ありますよね。あれけど、大体呼び出しさんって。ちょっと分からなかったですね。で、勝ってますと言い切る人いなくないですか。そうですね。確かに。だいたいこっち側は言わないですか。あ、こっちだ。どうだったって言ったら、いや、勝ったと思います。よかったと思うんですけどとか。さあ、今、競技の。負けてましたとは言わない。いや、負けてましたよと思って。今のきついっすわとか言ってほしい。どうでしょう、取り直し。あ、じゃない。あら、おぉ、どっちがいい。琴ノ若が大関戦3連勝ですね。飛んでたしな。ちょっとこう一皮二皮、はい、もう負けそうですね、負けすぎちゃった。もうなんかすごい一気にですね、成長に変わったような、はい、うん、厳しい成長の飛んでたということですね。成長のスピードが速いというかね、なんかその一場所だけではなくて、なんかこうそれをこう身についていってるっていうのが、ね、相撲に出てますよね。知らん。残したその感覚は多分自分では残ってたと思ってたんだよね。いいですね。ああいう残し方する人、大体かかとついたかついてないか分かるんです。あ、自分で分かるんですか。多分分かると思います。ああ。三刀芸の時ですか。うん、いや彼は分かんないし、三刀芸大体そのまま砂もらえない。そうですね。足出てるんです。もう一回帰ろうとしたこともありましたし。飛んだと、つくのはね、際どかったけど。そうですね。あ、初日から3連勝。はい。明日は横綱戦です。横綱戦。ああ。さあ。いや、今、単独トップ。単独ではないですか。単独、玉鷲が、そうです、玉鷲3連勝を3連勝ですね。あと
翔猿も勝ったですね。翔猿も勝ちました。はい。ですね。阿武咲は負けましょうね。はい。そうです。さあ、杉浦貴弘さんから、スーパーチャットいただきまして、初日からいつも楽しみに見ています。両国国技館で開催された初場所の7日目を現地で観戦して、安治川親方と伊豆親方の対戦が見れました。あ、へー。いつも技巧派対決でいつも楽しませてもらいました。断髪式が無事終わることを祈っています。エスパです。あ、最後ですかね。最後の取り組み。両国で開催された初場所のですね、7日目で対戦された。あ、多分最後の取り組みだと思うんですね。あ、自分と味が分かんないですけど。あ、いつのことか分かんないという意味の味が分かった。あ、でもね。はい、多すぎてですよね。あ、なるほど。一応40何回対戦。そんなにですか。へえー、すごっ。対戦したことありましたっけ。そうです。あ、記憶にないってことですよ。興味がなかったんだ。だとしたら、記憶にないとしたら、ちょっと一回ちょっと調べた方がいい。40何回対戦してる。対戦してるか調べてもらえますか。いやいや、調べる必要ないですよ。めちゃくちゃしてますよ。本当？はい。あ、誰と間違えてるのかな。そうです、誰と間違えるんですか、逆に。あ、どうしました。すいません、ちょっと忘れました、今日。あ、ありがとうございます。あ、すいません。はい、あの、伊藤園の声をちゃんと。ありがとうございます。あ、すいません、伊藤園の声を忘れました。ちょうど今飲みたかったなと思って。はい、ありがとうございます。すいません、伊藤園の声を忘れました。土偶の体からね、おさらばしない。ありがとうございます。あー、これ、いただきますか。すいません、忘れました。ありがとうございます。ね、はい、わかりました。これ、飲んだ土偶とおさらば。あ、そうです、そうです。すいません、指で商品名隠れてるんで、商品名わかるよ。これはこういう感じですか。濃いね。濃いですね。うん。商品名出したんです。いやー、濃い。濃いです。多いお茶の濃いお茶。濃いお茶じゃないですね。濃いお茶。濃いお茶。濃いお茶ではないです。はい。濃いお茶。濃いお茶。まあ、濃いとまあ、そうですね。濃い、濃いことですね。まあ、でもそういう意味では濃いお茶かもしれないですね。そうですね。濃いお茶ですね。濃いやつで。はい。さあ。ヘルメットコンカレアンさんが、また、横流しさんは、止まらないな、ありがたいですね。横流しさんは、これ、オーストリアですか、オーストリアですかね、この国旗は。に来たこ、来てくれますか。いやいや、行かないですよ。行かないですよ。行かないですよ。オーストリア。オーストリアじゃないですかね。ちょっとわかんないですよ、確か。なんで行かなかった。そうですよ、やっぱり、会いにってことです。そうですね。あ、オーストリア出身なんですか。もうそれはもうじゃないですかね。多分この国旗が多分どこかちょっと。いやいや。見れたらこれ親方チャンネルで会いに行きますか。そうですね。いや違う違う、そのご本人のみたいなこと分かんないですよ。え？いやもうそうでしょ、ご本人。いや、じゃなくて、そう。でもその後に鎌倉に行ってですね、源頼朝さんに。はい。はい。そうですね。あ、足軽の人に。足軽の、はい。足軽なんかが会える。いやー、ちょっと大丈夫。将軍様にはですね。まあでも似てる、まあ似てるって言っても。そうそうね、ただの足軽だから。そうですね。でも足軽を認識してるからね。はい、ありがたいですね、本当に。その様、はい。殿はね。殿は、はい。さあ、土俵上がですね、高安関と貴景勝、大関貴景勝が、うん、時間になりました、ね。高安も悪くないよね。そうですね。まあ、初日、2日目とですね、敗れはしているんですけども、昨日は横綱戦で、はい。大関戦さあ時間です。さあ立ちました。おっと当たって、おっと、おお強い、強い、むしろ貴景勝があんま元気ないですね。昨日の負け方と昨日勝ったか初日のいかがでしたか。ご覧になりました。いい相撲だったじゃないですか。そうですね。組むのかなと思ったんですけど、なんか若い時の高安の相撲見てる感じがしたですね。なんかこう突っ張ってバーと馬力からですね。すごい力だったんでしょうね。突き落としで勝ちました。うん、体もいい張りしてますしね。はい。なんか高安184キロ。184あるんだ。見えないですね、体が詰まってる感じ、ね、そうですね。左右の手使えて。いいとこ入ったっすね、最後。力強いですね。力強い。貴景勝が刺されないようにこう意識しながら、
押していこうかなと思ったところ、逆にね、高安が攻めてきたから、ちょっとびっくりしたという感じですね。自分の流れにならなくて。でも昨日もこんな形だったよね、貴景勝。ああ、そうですね。ここから四つに組んでですね。なんか何かこう、新しく取り組んでるのか、ちょっと分かんないけど。でもよくないですね。だって、高安は一応、まあ、胸でっていう形で、はい、貴景勝は頭で当たっていって、立ち上がりちょっと押し込まれてるようじゃ、やっぱ、踏み込みがね。ないですよね。まあ。ね。まあ、高安を褒めるべきじゃない。そうですね。いい相撲でした。うん、さあ、結びがですね。さあ、伊勢ヶ濱部屋の横綱、照ノ富士、そして、霧馬山ですね。まあ、休場明けになってますけども、いかがでしょう。あちら方、横綱の調子、結構ご覧になって。いや、稽古自体は、はい、中身ある稽古を毎日してましたし、体もね、はい、上半身の張りはすごいいい張りしてますし、そうですね、ただね、はい、まあ、初日は、まあ、合い口なのか、大栄翔戦、はい、まあ、立ち合いもね、そんな悪くなかったんだけど、こう、はい、大栄翔のあたりはね、うまく入って、そうですね、すぐ伸びてしまったんでね、はい、まあ、どこが痛めたとか、そういうことよりも、まあ、うまくはまったってないけど、はい、そうですね、まあ、そう思って大丈夫じゃないとは話したんでね。うーん、足の調子はどうですか。足はもう大丈夫じゃないですか。かかと自体はもう気にしないで相撲取れるようにはなってますし、まあ、でもね、まあ、怪我は心配ですけど、そうですね、まあ、とにかく攻め急がないで、ね、もう長い相撲を取ると思って取ればあってはいたんですけど、変に攻めようね、突き押しとかそういう力士も長い相撲になればね、はい、照ノ富士の有利なのは間違いないので、そうですね、とにかくじっくり、まあ、しっかり相撲を取ればいいんじゃない。ありがとうございます。なるほど、まあ、でも霧馬山もですね、しぶといですから、でも組み取ればですね、やっぱ一気に持っていかれなければ、はい、まあ、まだ、照ノ富士、タイム的にはやりやすい、やりやすいと、やりやすいと思う、うまさで負けることはないと思うので、本当、攻めていった時の小手投げのちょっとした動きとか、そういうので、はい、そういうところを気をつければ、そういうの相手は大丈夫かなと。対戦成績もね、6点ですからね。そうですね、6回なしということで、まだですね、時間ではないんですけども、明日のですね、ちょっと好取組の一番をですね、よろしければ選んでいただければと思いますけども、これはもうこれはあれじゃない、やっぱり、はい、もう明日はどうでしょう、やはり、はい、緑富士千代大龍かな、あ、まあ、緑富士同じ部屋の、ね、部屋だからそうでしょう、ね、同じ部屋ので言うと、なんかもうちょっとみんながこう注目するなと、あ、同じ部屋だ、同じ部屋、ごめんなさい、ごめんなさい、それからみんながこう気持ちが入りすぎて、気持ちが入りすぎて、間違えました、間違えました、はい。若元春照強じゃなくて、じゃなくてもおかしいですよ。そうですよ。まあそうですけど、同じ部屋なんで気持ちが入ると みんな、ね、みんながこうだ。みんな待ってる。いや、まあ確かにそれで待ってられない。待ってます。もっと待ってるところなんかあるじゃないですか。こう注目の一番っていうか。熱海富士。はい。と誰か、乗ってない。十両ではそれでしょ。そうですね。わかりました。はい。ありがとうございます。はい、お待たせしました。御嶽海、霧馬山。ほ？なんかそれを突っ込むんですね。それは、おーみたいな、どっちなんだとなりましたけど。はい。照ノ富士、琴ノ若で。あ、そうですね。やっぱちょっと注目の一番。はい。ちょっと戦いすぎましたね。いやー、もうありがとうございます。3連勝、大関戦3連勝してるんですね、琴ノ若の下。時間ですね。さあ、時間です。さあ、勝ちました。と左入ってこうなると取ったかな、取りました、下手、左下手ですね、取れてると思います、まあ、深くてもね、その取れるんで、と右をですね、どう取ったんですか、
おお、うん、強い。うまいでしょ。うまいですね。左でこう大丈夫か。あ、眉を取って。あ、大丈夫でしょうか。さあ。さあ、横綱勝ちました。いかがでしたか。いや、もう危なげなく。はい。もうじっくり回し取って攻めようっていう、言ってた感じですね、先ほど、おっしゃってた通り、相手のあの形であれば相手の攻めもしのげるので、もう何されても多分反応はできたかなと。憎くなれば、そうですね、切り返された時かな。なかなか照ノ富士に切り返されることはないと思うから。そうですね、そうですね、相手と、ね、引っ張り込みに行ったね。そうですね、一回右から入った時に腰上げ打って、なんか外掛けとかですね、うん、ぐらいで、あとはなんか本当に危なげなし、危なげないね。ここ左取って、そしてこの形でね、攻められる攻めをね、しのぐ抵抗をよくしてますから、残すのは、ぐっと起こして、切り返しまでもいかなかったけどね。そうですね、相手を起こして、はい、細かいこともね、できるのでね。器用ですよね。器用すごい、ね、右でも左でもできるから。まあ、それもね、横綱たるゆえんで。そうですね。まあ、初日はね、はい、あのちょっとこう、大丈夫かなって思いましたけど、まあ、ここから、うん、危なげなく。明日もね、この若手、琴ノ若。琴ノ若とね、はい、まあ、しっかり横綱らしさ見せてくれるのか。それとも、ね、琴ノ若もあるね、この若手の勢いが。この横綱を飲み込むのか、はい、ね、期待ですね。そうですね。あ、杉浦貴弘さんから、いただいてます。先ほどの説明不足ですいません。平成31年の初場所の7日目の安治川方と伊豆川方の対戦を生で見ました、だそうです。あ、だからやっぱり最後の相撲ですか。さあ、T 竹さん、昨日の最後のスパチャ読み上げがまるでバスの運転手みたいで面白かったです。あ、スパです、ありがとうございます。あ、ゆうこりんさん、ありがとうございます。140円です、ありがとうございます。140円です、ね、いやいやいや、その金額じゃないですよ。ありがとうございます。はい、さあ、そういったところですね。琴ノ若が今インタビュー受けていますけども、初日から大関戦3連勝、明日は横綱戦でですね、どうなるのかっていうのを先ほど味がよかったとおっしゃってましたけども、まあ、明日もですね、目が離せない取り組みがありまして、結びの一番どうなるのか、はい、楽しみですね。そういったところで、ね、土俵際は最後までね、分からないですからね。分からないですね。ああいうことの中で、そうですね、土俵際のでなってます、ね。ああいうのにこう釣られて照ノ富士もね、飛び出していきそうなところあるんで、まあがっぷり組めばちょっと照ノ富士にはね、勝てないかもしれないけど。そうですね。ちょっとこうなかなかいない柔らかさのあるよっていうところなんでね。そうですね。楽しみですね。はい。はい、すみません。豊ノ島引退事務局さん、90円あ。ありがとうございました。さっき140円の話で、なんか、いや、お金なんで言ったのに、この90円は。いやいや、だからその豊ノ島引退事務局っていう、いや、引退のこの断髪式のことをですね、こうやってこう言われるんであれば、もうちょっとですね、いただければもう幸いですということで。はい、でも、味がよかったが、こうやって出て、せっかく出ていただいてますんで、もう一度ですね、告知させていただきますけども、5月29日土曜日、はい、安治川方断髪式、両国国技館の方で、日曜日です。はい、断髪式されますんで、ぜひとも皆様、よろしくお願いします。ありがとうございます。よろしくお願いします。そして、伊豆川方もですね、5月28日、はい、両国国技館の方で、なんかやられるということでお願いします。なんかやられる。ファン感謝祭。一日違いで差が半端ないね。いや、もうそれはもう今日出ていただいてますから。あ、そう、ゲストで、ね、はい。ゲストで、はい。ありがとうございます。出ていただいてますんで、ぜひともよろしくお願いいたします。お願いします。はい。そして、ご来場の際にはですね、入って正面左側のエントランスの方で、エントランス左ですね、直接チケット販売を昼頃から、時間は決まってないですけども。そうですね。大体1時から3時、4時くらいられてますね。はい。ぜひともご来場の際は、そちらの方で直接ご本人たちからチケットを購入することができますんで、ご来場の際よろしくお願いします。ああ、これから行ってきますね。あ、これからも。今から行くんですか。ありがとうございます。これからは、あれですね、これからも。国技館の前で。国技館の前で。お願いします。一緒にやります。
はい、ありがとうございます。さあ、ゆうこりんさん、あ、ゆうこりんさん、はい、味が悪い方、ゆずぞい方、チケット売り、もう一息、ファイト、あ、ね、ありがとうございます。そうですね、そうです。さあ、それではですね、そろそろお時間が近づいてまいりました。ライブ配信、ご視聴いただいている方、ありがとうございました。そしてアーカイブでご視聴いただいている方もありがとうございました。明日もですね、17時より、放送しますんで、またぜひともご覧いただければと思います。それでは皆さん、また明日お会いしましょう。さよなら。さよなら。ありがとうございました。